それでは北九州記念に出走するリアンドルの奥村調教師です。よろしくお願いいたしま す。いや5連勝そうですね、はい、まあ、ここまで非常に、この上ない結果でここまで来れてるなっていう感じですね。もう僕らファンからしてもなかなか見ることのない、まあ、連戦連勝劇なんで。そうですね、まあ、おかげさまでこう、うん、まあ、そうですね、まあまあ、レース使いながらも、はい、レースの幅も広がりながらもこう結果も出してくれてるっていう、まあ、本当に非常にいい形でここまでは来れてます。先生はやはり、まあ、5連勝という結果というよりも、まあ、はい、これぐらいの期待はされてたんですか、元からは。まあ、本当に、使いつつ本当にこう安定して自分の持ってる力を出せるようになってきたので、まあ、そういったことが積み重なれば、まあ、結果は続くだろうなという印象は持ってましたけども、まあ、ここまでのことはなかなかデビュー前から想像はという感じですけども、まあ、どれも、まあ、味もあって、はい、なおかつ内容も強い競馬もあって、数字としてもしっかりとした時計を叩き出しながら来てますけれど、はい、5戦の中で先生自身がこれはっていう一つ挙げるとどのレースですか。そうですね、まあまあ、デビュー当初からまあ課題っていうのはやっぱりあったんですけども、はい、まあ、それを少しずつ、しっかりこうクリアしていってくれた、うん、で、まあまあ、レースごとにジョッキーが違うっていう、はい、部分もあったんですけども、それぞれのトップジョッキーがやっぱりしっかりその課題を踏まえて、競馬して結果出してくれてるっていうので、まあ、どれもやっぱりこうジョッキーのおかげだなとい こう本当に積み重ねてきた結果だなという感じはしてますね。あのこれだけの結果を見ると、まあ、不安としてはこれから先どこまで伸びていくんだろうという期待があるんですが、はい、もちろんまだまだ伸びしろはありそうな感じですか。そうですね、まあ、3歳馬ですし、はい、これから、もちろん成長していくと思います。どうでしょう、前走なんかは、はい、まあ、着差こそ、はい、そんなにね、あの開けてるわけではないですけど、もう抜かれる感じはしなかったですよね。そうですね、あのジョッキーも、後ろからの気配感じてさらに、伸びたし、抜かれる、感じはしなかったというのはジョッキーも言ってましたね。どこが一番、まあ、セールスポイントというか、まあ、ディアンドル自身の最も優れているところというのは先生からご覧になられてどこでしょうか。まあ、そうですね、まあ、一番はやっぱり、いいスピードを持っている、うん、まあ、これに尽きると思いますけども、まあ、それだけでなく そのレースの中でもこう、なんていうんですかね、一息で走っているわけでもなく、コントロール性があるというのはやっぱり大きな魅力かなと思います。相手も強くなってきますが、はいはい、そのあたりは。そうですね、やっぱり初めてのこう年長馬たちのと一緒に競馬するわけで、はい、やっぱりこうペースであったり競馬もタイトになってきたりとか、まあ初めて経験することが多いので、はい、まあ、その中でどういった競馬をするかっていうのは、まあ、もちろん楽しみもありますけども、まあ、今後の課題も見えてくる一戦になるとは思います。状態の方はいかがでしょうか。あ、もうここまで非常に順調に来てます。わかりました、はい、最後に抱負をお聞かせください。そうですね、まあ、ここまで非常に順調に来てますし、注目もしていただいてますし、その期待にも応えるようなレースをしたいなと思いますので、注目並びに応援よろしくお願いします。リアンドルの奥村調教師でした。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。